もう本当上出来です。もう本当長いパットがたくさん入ってくれて、ですごく助けられたっていうようなラウンドではありましたね。はい、そうですね、やっぱりここのコースはですね、ある程度飛距離も必要かもしれないんですけれども、まずやっぱりティーショット の, そのフェアウェイっていうのがもう第一条件ですよね。それでやっぱりあとはもうこの高速グリーンをいかに僕の中ではいかにタッチを合わせて丁寧にいくかっていうような感じではあります。はい、そうですね、まあ、優勝っていうのは、まあ、あれですけど、正直あんまりその調子がいい状態でないん で, でそのちょっとこうスコアと の, こう自分とのギャップがあるんで、まあ、明日、あさってすごい久しぶりに上位でまあ、明日、あさって行けそうなんで、まあ、自分らしいゴルフをしていこうかなっていう感じではいます。はい、ぜひ明日からも期待してます。はい、ありがとうございます。ありがとうございました。